うございます。北海道遠征の第2弾。あと残る2座なんですけど、今回は、蝦夷富士、羊蹄山の方に来ています。来るときは今回は新潟から新日本海フェリーの方に乗って、今朝、小樽の方に着きました。これから、羊蹄山の方に登ります。天気は曇りです。ちょっと蒸し暑い感じなんですけど、頑張って登ります。いかにも熊が出そうな、林を進んでいます。2合目を過ぎたところです。ニセコ湾の部位。もうすぐ6合目になります。だんだん道が険しくなってきました。よいしょ。ほっ。危な。いいわ。よいしょ。はい、7合目です。だいぶ周りがガスってきました。ガスです。はい、9合目を過ぎたところです。風が強くてガスガスです。もうお花畑を通過しています。着いた。よし、タッチ。
はい、6合目。相変わらず風が強いです。朝見えたニセコは、雲の中です。見えません。アブ注意報。